起立礼。ありがとうございました。私についてこい。たかしくん、田沼くんからよ。貴重な夏休みを一緒に満喫できるだろう。もう離れたくない。君なしの毎日なんて耐えられない。やっぱりこの抱き心地、ツルツルでふかふかで最高。夏目様ー、夏目様ー、こっちだ夏目、私についてこい。さて、どこに行こう。任天堂スイッチスチーム用ソフト夏目友人帳葉月の印6月5日発売。